なんかさ、今日、実はね、知ってる人は知ってると思うんだけど、石野浩介くんの枠で結構語り合ったんですよ。すごい古い友人というか、俺は本当に友達だと思ってるんだけど、石野と語り合って。で、まあ、金稼いだらやっぱ使うべきだよねっていう話になって。K さんはどっち？で、ユニクロのジーパンとか履いてなかったんだけど、なんか、昔リーバイスが好きだったのよ。リーバイスのジーパンってどう？みんな。なんかもう固定化していきたいなと思って。で、なんかもう同じのをずっと着てたい方なんだよ。おう、ズンおはよう。マイメロわだつ。なんかもう、ずっと同じアイテムを定番で着続けたい人だから。で、俺、エドウィンあんま好きじゃなかったのよ。エドウィンが苦手で。で、リーバイスってかっこいいなと思ってて。自分の、やっぱ気に入ったアイテムでちょっと高くても投資したいなとか思ってんだけど。エドウィンなんか野暮ったいっていうかね、かっこよくないんだよね。で、リーバイスはかっこいいっていうのが俺のイメージなんだよ。リーバイスいいじゃんみたいな。わかる？リーバイスって物持ちいいのかな？なんか結構ググって調べてんだけど、どうなんだろうな、リーバイス。おい、メリンコおはよう、ワダツ。なんかもう、ぶっちゃけた話、ユニクロの新しいジーパン、結構デザイン良かったんだよ。だけど、破れる、2年で破れちゃって。2年で破れる、5000円か、みたいな。どうなんだろうと思って。俺の履き方が間違ってんのかな？必ず股から破けるんだよね。どうなんだろう。ユニクロ結構頑張ってると思うんだけど。どうしようかな。リーバイスって歴史どれくらいあるんだろう。新宿のリーバイスショップ行こうかな、今日。リーバイスかっこいいよね。1853年、やば。あ、サンフランシスコなんだ。服は疎いのか。なんかリーバイスはすげえかっこいいっていうイメージなんだよね。でも俺もなんかね、やっぱおしゃれしたいからさ。リーバイス、リーバイス。あとネックレスも買いたいんだよな。これがかぶれるんだよ。破れないネックレスを欲しい。俺、金属つけない。あ、そうなの？音像。
俺は結構好きだけど。いや、沖縄楽しみだなぁ。沖縄めっちゃ楽しみ。沖縄行くんだよ。今月末。何やろっかな、沖縄で。シーサーでも作ろうかな。手作りシーサー。いや、もう帰りの予約してない。向こうで決めようと思って。つまんなかったら速攻帰って、面白かったらもう永住しようと思ってる。 うん、片道切符です。ナンパはしない、俺は。それポリシーなんだよ。ナンパ引っかかるような女の子と付き合いたくない、セックスしたくない。ナンパってすげえダサい行為だと思うんだよね。ナンパするのはよくわかんない、俺の中で。お、一人？お、一人じゃないよ。一人じゃないよ。沖縄なんだろうね、ウチナータイム最高だよね。じいちゃんの墓参り行こうかな。じいちゃんの墓、沖縄ってさ、墓参りする文化があんまりなくて、死者を結構ほったらかす文化なのよ。はい、わどつ、うんこの神様いらっしゃい。だからね、なんかじいちゃんの墓も雑草で生い茂ってるらしいよ。沖縄のお墓ってすごい特殊なんだよ。ドーム型ででっかいの。知ってた？鎌倉みたいなんだよ、沖縄のお墓。青缶スポットなんだよね、お墓って。沖縄では。おはよう、皆さん。おはようございます。ドーム型っていうかね、なんか、なんて言えばいいんだろう、蔵みたいになってるっていうか、特殊なお墓なんだよ、ちょっと。なんて言えばいいんだろう、独特だよ、本当に。沖縄のお墓は。普通のね、お墓と違うの。蔵っていうか、なんて言えばいいんだろう。まあ、独自の文化だよな。ファッション極めようかなと思って、ファッションリーダーとして。やっぱりキッズたちが俺の影響でアイテムをやっぱ買うじゃん。だからファッションリーダーとしても活動しないとなと思って。きなファッションブランド、好きなブランドとかはないけど、パンクファッションが好きですね。いや、お墓が公園っていうかね、お墓、なんか沖縄の葬式ってみんな知らないかもしれないけど、泣かないの。なんか三線とか出して飲み会が始まって、もうてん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 、すごいんだよ。これ本当だからね。日本の葬式と全然違くて、なんか飲み会が始まるの。で、なんか踊ったり騒いだり飲み会始まって、なんかもうベロンベロンに酔っ払うのよ。まあ、いつもことなんだけど、沖縄からすると。で、最後泣くんだよ、みんなで、なんか急に。で、また飲み会が始まるみたいな。なんかね、パーティーみたいになるの。これ、あれだよ、沖縄の葬式、俺行ったことあるから、これガチだからね。びっくりするよ、ほんと。関東の人、びっくりすると思う。え？って、人が死んでも、それを肴に酒飲むの？どんちゃん騒ぎするからね、あいつら。すげえ陽気な民族だよ。本当にびっくりする。 C イコール悲しいんだけど、弔い方が明るいんだよね、やっぱ。
ドクターマーチンとかラバーソールとか履いてたけど、俺はコンバースだと思ってんの。なんかマーチンも何個か持ってたし、ラバーソールも持ってたんだけど、なんかね、革靴好きとしてはね、なんか革の素材が良くないんだよね、マーチンが。グッと来ないんだよ。悲しいは悲しいんだけど、その、なんか、陽気なんだよね、やっぱり。すげえ。なんて言ったらいいかわかんないけど。この枠では初見。ああ、ありがとう。マリー、ありがとう。もしよかったらフォローしてね。来てくれてありがとう。沖縄のお墓は独特ですよ。ブーツだとレッドウィングの方が、レッドウィングの方がいいよ。俺も同意見。レッドウィングはほんといい。ただまあ、パンクアイテムとしてはどうなのかなっていう。ちょっとロックテイストになるよね。黒いレッドウィングだと。レッドウィングはいい靴だね。トリッカーズとか好きかな。ブーツタイプだと。やっぱトリッカーズは一足欲しいみたいなのあるよね。おはよう、チョコミント。わだつ。おはよう。自分は黒のエンジニアブーツ好きで、好んでよく履いてます。ああ、いいよね。なんだっけな、すげえかっこいい靴履いてるやついたんだよな。生主に。すっげえかっこいい靴履いてんだよ、そいつ。なんつったっけな。なんかその自分らしいファッションっていうのを極めたよね。いや、違う違う。なんかね、やっぱね、自分らしさみたいなのを出していきたいんだよ。ファッションの中にも。なんか和道と言ったらこれみたいな。で、黒いジーパン履くんだけど、リーバイスがいいかなとか思ってて。レッドウィングのエンジニアブーツいいじゃん。マリアンはどっち？なんかその自分なりの世界観っていうのをもっと出していきたい。ビジュアルでも出していきたいなとか思ってて。なんか和道っぽいね、みたいな。でもファッションって大事じゃん。アイコンじゃん。黒のチョーカーも欲しいしな。ロックっていうか俺はパンクだね。パンクスだね。ロックじゃないの、パンクなの。色は黒と赤と白。俺のテーマカラーは。黒、赤、白。おはようニャコ、わだつ。ハットとかはね、かぶってたんだけど、昔パンクスがかぶってた浅いさ、ハットが今売ってないんだよ。スネイルランプの竹村さんとかかぶってたような欲しいんだけど、なんかね、昔買ってたハットがないんだよね。パンクスが、浅いハットわかる？こうなってる。あれが欲しいのにないんだよね。どこにも売ってない、あのハット。ハット屋さんによく顔出すんだけどね、どこで売ってんだろうみたいな。革の浅い、こういう平たくなってて、こういう、わかるかな。最近見ないでしょ、あれ定番アイテムだったのに。あれ欲しいんだよね。だからまあ、これは持ってるけどね。ニットも定番じゃん。本革のニットは持ってて。
あとメガネも変えないとね、丸メガネはパンクアイテムじゃないから、メガネも変えないとと思って、これ、うん、これも定番アイテムだよね、パンクスの。うん、おはよう、黒ウーロン茶ありがとう、おはよう。おはようございます。なんだろう、関節がめちゃめちゃ鳴るな。運動不足かな。あとはシルバーアクセサリー集めたり、シルバーアクセサリーは、まあこれくらいかな。シルバーじゃなくてこれゴールドだけど。うん。マコおはよう。ゴールド結構好きなんだよね。指輪結構気に入ってる。うん。オザーブストラクトのリングと。うん。おはよう、ヨコちゃん。おはよう。レザーのバングルも秒たくさんついてるのにしたら、いやこれが良かったね。これあの666のアイテムなんだけど、俺秒が嫌いなんだよね。おはよう、マーカーさんこありがとう。これが結構気に入ってるね、自分的には。そうそうそう、666のアイテムなんだけど、かなたんおはようございます。ごめんね、コメントスルーしちゃった、申し訳ない。おはよう。最近コメントスルーすること多くなってきたんだよな。ボケてんのかな。すげえスルーしちゃう。あとはミリタリーとミックスしたパンクファッション。あ、俺ねミリタリー系のパンクファッション苦手。ダメ、俺苦手なんだよミリタリー系のパンクファッション。なんでなんだろうな、なんかあんまりかっこいいと思わないしグッとこないんだよね。なんでなんだろう。初見さんありがとう、サルちゃん来てくれてコメントありがとう。もしよかったらフォローしてください。うん、ありがとう来てくれて。ねえ、嘘、アレックスいらっしゃい。もしよかったらフォローしてね。Thank you.
僕は冬だと M65 のパーカーに黒の細身のパンツでドクター・マーチンのレッドチェ、かっこいいね。ケイブンさん、ケイブンおはよおはよう。早う、みんな寝れないんだよね。ニルバーナだね。ニルバーナだと歪ませないとダメだけど、歪ませようか。ちょっと待ってね。ニルバーナ、スメルズライクアティーンスピリットっていう曲だね。アメカジあんまり好きじゃないんだよな。アメカジってなんかアメリカ人のカジュアル普通な感じでしょ？あんまりグッとこない。フォローしてました。ありがとう。ニコ生も来てくれてたの？サラちゃん。あ、そうなんだ。嬉しいわ、めっちゃ。ヒカルさんギター上手いじゃないですか。ヒカルくんギター上手いの？ヒカルくんギター弾けるとは思わなかったな。コクマルさんいらっしゃい。音違うな。チューニング狂ってるね。ヒカルネタ振ってるのに生で真似が見たかった。ごめんごめん、絶妙な振りを、絶妙な振りをごめん。振りだったんか。振りに気づかない配信者。ここ忘れてんだな。ごめんね、国丸。ギテイッセベッセギテイッセバンドクエシューベッセ。のんちゃんロリータファッションにしたかったんだけどね。花火、花火、花火、花火をくれ。花火、は、は、は、花火、花火をくれ。
くまるさん、ありがとう。ワンツー。スロリ2が、俺はパンクの女の子の方が好きだけどね。パンクの女の子は可愛い。なんだろうね。ちびっこのパンクス見ると可愛くなる。パンクスは基本細いのがね、細くないとダメって言われてる。パンクファッションの既存は基本は細身、男も。俺太いかな。顔が暗くて見えない？俺の顔見たいの？しょうがないね。どうだい？千原さん、もしよかったらフォローしてね。はい、ジム行ってらっしゃい、チョコミント。アイテムありがとう。縄跳びありがとう。おいワード2、トッコいらっしゃい。
ギター上手くなりてえな。お、アマゼスお店にいらっしゃい。ギター弾けないよ、全然。練習中。ミンコ、おはよう。こんな6本の弦ですげえいろんな音楽できるもんね。中継始めてみたので新しく変えてみた。なんか中継って何？中継って何だろう。何やってんだろう。風船参加ありがとう。これ以上何を失えば心は許されるの。どれほどの痛みならば、もう一度君に会える。 One more chance, one more time。 季節よ、配信か。季節よ、移ろう。ってるの。愛で One more time、 ふざけ合った時間よ。食い違う時はいつも僕がさ、秋に折れたね。配信始めたんだ、みよこ。いいじゃん。楽しい？配信。山崎まさよしだね。冬に覚えた歌を忘れた。ストーブの中残った石油、つららのように尖って光る。やがて溶けてく劇場の数、音楽室のピアノで不気味シェリリースタイル。
蓋を忘れたストーブの中の高架石油ララのようにパーテ光るやがて溶けてく劇場を動かす音楽室のピアノでブギービリースタイル骨身をさらけ出したその後で寸分的に笑う渡り廊下で先輩殴る身に古着の子腹赤だけが音の時にボコボコになる六対一じゃ袋が先だ鼻血出ちゃったしあちこち痛い口の中も切れたリバウンドを取りに行く難しい高く飛んでる時にいいいい心のない優しさは敗北に似てるこれはねハイローズかなルトントントー混乱と虚熱が俺と一緒に行くF 難しい酔っ払って配信してたみたいでまさか寝てましたあ酔いつぶれたんだハイローズか本当か時の流れは続くのかいつまで経っても変わらないそんなほどそんなものいいでしょあるだろうか見てきたものや聞いたこと今までを覚えた全部でたらめだったら面白いそんな気持ちわかるでしょう答えはきっと奥の方心のずっと奥の方シエちゃん、おやすみ。お帰りか。来るぞ。何が来るの？涙はそこからやってくる。心のずっと奥の方。炭酸千次郎さん、いらっしゃい。何が来るの？いってら、頑張ってね。なるべく小さな幸せとなるべく小さな不幸せ
なるべくいっぱい集めよう。そんな気持ちわかるでしょう。答えはきっと奥の方。心の、ここ、いや、歌い方だよ。心のずっと奥の方。涙はそこか。こういう感じでしょ、パンクは。涙はそこからやってくる。心のずっと奥の方。声が、高いから、スピッツみたいな方が歌いやすい。情熱の真っ赤なバラを胸に咲かせよう。花瓶に水をあげましょう。心のずっと奥の方。そう、声が高い。顔に似合わず。癒される、うん、ありがとう。君忘れない曲がりくねた道を行く。生まれたての太陽と夢を渡る黄色い砂。二度と戻れないくすぐりあって転げた日。きっと想像した以上に騒がしい未来が僕を待ってる。愛してるの響きだけで強くなれる気がしたよ。ささやかな喜びを潰れるほど抱きしめて。こぼれそうな思い汚れた手で書き上げた。あの手紙はすぐにでも捨てて欲しいと言ったのに。少しだけ眠い冷たい水でこじ開けて。今せかされるように飛ばされるように通り過ぎてく。愛して愛してるの響きだけで強くなれる気がしたよ。いつかまたこの場所で君と巡り会いたい。どんなに歩いてもたどり着けない心の雪で濡れた頬。悪魔のふりして切り裂いた歌を春の風に舞う花びらに変えて。君忘れない曲がりくねた道。うなぎさんありがとう。風船ありがとう。
想像した以上に騒がしいんだが僕を待ってる。愛して愛してるの日々、日だけで強くなれる気がしたよ。ささやかな喜びを潰れるほど抱きしめて、ずるしても真面目にも生きてゆける気がしたよ。三井で今月はバタ素醤油面白いかんね、うん、アイテムは余裕ある時でいいよ。気がしたよ、いつかまたこの場所で君と巡り会いたい。ありがとう、お気持ちだけで。余裕がある時でいいからね、アイテムは。ここはね、お金持ちのリスナーさんいっぱいあるから大丈夫だよ。見ることも応援だし、コメントを書くことも応援だから、応援にはいろんな形がある。ささやく冗談でいつもつながりをはよう。へいた砂漠が遠く見えそうな謎と時もぼやけてる苦闘性だけど、思い込みの恋に落ちた初めてプライドの柵を越えて、風のような歌届けたいよ。野生の残り火抱いて、素足で走れば柔らかい日々が波の音に染まる。幻を冷めないで、舐めないで。ありがとう、風船ありがとう、サラちゃんありがとう。ありがとう。お気持ちありがとうございます。ヒマラヒマラヤほどの消しゴム一つ、楽しいことをたくさんしたい。ミサイルほどのペンを片手に、面白いことをたくさんしたい。夜の扉を開けて行こう。支配者たちはいびきをかいてる。何度でも夏の匂いを嗅ごう。危ない橋を渡ってきてんだ。夜の扉、夜の金網をくぐり抜け、
今しか見るものができないものや。おはよう、あっこありがとう。ベリーに会いに行く、台無しにした昨日は帳消しだ。ヒマラヤほどの消しゴム一つ、楽しいことをたくさんしたい。ミサイルほどのペンを片手に、面白いことをたくさんしたい。パチパチありがとう。おー、スーパーアイテム、ランニングマシンありがとう。ミュール、今私の願い事が叶うならば、翼が欲しい。この背中に鳥のように白い翼、つけてください。この大空に翼を広げ飛んで行きたいよ。悲しみのない自由な空へ翼はためかせ、行きたい。ロムいいよ、ありがとう。今富とか名誉なら、また来てね、サラちゃん、風船ありがとう。なないけど翼が欲しい、欲しい。子供の時夢見たこと、今も同じ夢に見て、この大空に翼を広げ飛んで行きたいよ。悲しみのない自由な空へ翼はためかせ、行きたい。好きだな、この曲。いい歌だよね。ケブン、10個ありがとう。すげえいい歌だよ。やっぱ普遍的に歌われてる歌はいいよね。本当に。普遍的な歌はやっぱいいよ。命かけてと誓った日から日、素敵な思
遺伝を残してきたのに、あの時同じ。わかんねえな。花一人二人心と心が。あ、OK。マナホ言いなさい。グリーンでいいね。が、今はもう通わない。あの素晴らしい愛をもう一度。の素晴らしい愛をもう一度。グリーンで行く？キャミソールの女さんいらっしゃい。マノンさんまた来ますね。うん、ミュンコまた来てね。フォローよろしく。This is a This is a purpose of This is only a This is a purpose of nothing This is only a test。 わかんねえな、うん、あ、桑田さん歌ってんだ。フォローありがとう。グリーンデイ。I wanna be the minority. I don't need your authority. Done with the moral majority. Cause I want to be the minority. I pledge allegiance to the underworld.わなしなんだどうせもウィッチャーセブロー Fish in the crowd Song against the wall あ、俺しちゃったらぞ Without a single A fish in the crowd A song against the wall Without a single That's the only way I knowI wanna be the minority. I don't need your authority. ギター練習はあるのみです。頑張ってください。頑張ります。うん、まあ練習あるのみだよね。うん、一番得意なやつない。ふわもこさんない。一番得意なやつ、もう本当に練習したてだからないね。春色の汽車に乗って海に連れて行ってよ。タバコの匂いのシャツにそっと寄り添うから、なぜ知り合った日から半年過ぎてもあなたあてっても握れない。 I will follow you あなたにすいてゆきたい。 I will follow you 超ピリ気が弱いけど素敵な人だから。ひどいだろ。
わらわらでしょ。わらわら。子供たちがそれに向かい両手を広げ取り合う空気夢までも掴もうとしていないその姿は昨日までの何も知らない私あなたにこの指が分かんねえなメロディーが分かんねえなんかさ古いいい曲ない？古いいい曲バラードで何を目指してんの？歌い手米津桜坂桜坂桜坂行ってみようか。うん、コードが難しくて無理かな、これは。コードが難しいね。さっきのサバ、じゃあやってみようか。長渕風なのかな、やっぱり俺。うん、じゃあ頑張ってみるわ。あっ、せっ、固い絆に思いを寄せて、へっ、語り尽くせぬ青春の日々、時には傷つき時には喜び肩を叩き合ったあの日あれからどれくらい経ったのだろう沈む夕日をいくつ数えたちょっと待って声張れないわ今朝だからだろう故郷の友は今でも君の心の中にいますか乾杯今君は人生の大きな大きな舞台に立ち遥か長い道のりを歩き始めた君に幸せあれ長渕になると滑舌良くなるな何だろうね子供の頃からなんだよね自分の発音すごい嫌いでうん何なんだろうね離れない離さない離したくない君いろんな言葉で君に愛を告げてきたけれども終わりさ、みんな終わりさ、僕の日。カザウスありがとう。あ、トンボいいね。うん、トンボ行こうか。でも俺、長渕は声クリーントーンの頃が好きだったんだよね。これわかる人いる？コツコツとアスファルトに刻む足音を踏みしめるたびに俺は俺であり続けたいお願ったアイネプライネ裏腹な心たちが見えてやりきれない夜を数え逃れられない闇の中で今日も眠ったふりをする死にたいぐらいに憧れた
花の都大東京、薄っぺらのバスタンバイ、北へ北へ向かった。だらついた寸外砂を噛むとねじ伏せられた正直さが、今頃になってやけに骨身にしみる。ああ幸せのトンボよ、どこへ、お前はどこへ飛んでゆく。ああ幸せのトンボがほら舌を出して笑ってら。明日からまた冬の風が横っ面を吹き抜けてゆく。それでもおめおめと生き抜く俺恥じらう。ハートありがとう。裸足のまんまじゃ寒くて凍りつくような夜を蹴添え、だけど俺はこの街を愛し、そしてこの街を憎んだ。死にたいぐらいに憧れた東京のバカ野郎が、知らん顔して黙ったまま伝ってる。ケツの座りの悪い都会で憤りの酒を垂らせば、半端な俺の骨身にしみる。 OK ミュール了解、ありがとうね、いつも。ああ幸せのトンボよ、どこへ、お前はどこへ飛んでゆく。ああ幸せのトンボがほら舌を出して笑ってら。ああ幸せのトンボよ、どこへ、お前はどこへ飛んでゆく。ああ幸せのトンボがほら舌を出して笑ってら。曲だなこれ。仕事なの。ありがとうね、聞いてくれて。よいしょ。初見さんありがとう、ホタルさんありがとう、花火
もしよかったらフォローしててください。長渕いいよね。俺声がね、綺麗な頃の長渕すごい好きだった、うん、長渕いいよね。流行りの歌も歌えなくて、ダサいはずのこの俺、お前と離れ一年が過ぎ、いい男になったつもりが、それでもこの歳まで俺が、ああ育てた裸の心は、おしゃれをしても車変えても、おはよう、もう経験かもない今まま、早く忘れるはずの、わかんねえな。和藤さん仕事入らなきゃ、今度巡礼歌と幸せになろうよ。 OK 練習しておく。ああ私の恋はいつも巡り巡って振り出しよう。いいよね。汽車を待って車を待つ君の横で僕は時計を気にしてる。季節外れの雪降ってる。東京で、これ合ってるか。汽車を待つ君の横で僕は時計を、うん、合ってねえな。汽車を待つ君で経緯を気にしてる。つはずれの雪が降ってる。東京で見る雪はこれが最後ねと、寂しそうに君がつぶやく。名残雪も降る時を知り、ふざけすぎた季節の後で、今春が来て君は綺麗になった、なった。去年よりずっと綺麗になった。ケンさんに似てた。あ、ギターの横山ケン、なんだろうね、最近よく言われるけど全然意識してない。もうどちらかっていうとね、ブラフマンの方が好きやん。もしよかったらフォローしてください。ケン横山は先輩の世代だね。動き始めた汽車の窓に顔をつけて、君は何か言おうとしている。横山健ね、最近なんかよく言われるんだけど、髪の色のせいかな。もう今は彼女はどこにもいない。朝早く目覚ましが鳴っても、そいつも彼女と暮らしてきたよ。喧嘩したり仲直りしたり、ずっと夢を見て心身してた僕は、
They dream, believe, 遊んで彼女は Queen。 でもそれは遠い遠い思い出。ひげくれてテーブルに座っても今は彼女を写真の中で優しい目で僕に微笑む。ずっと夢を見て幸せだったな僕は。 They dream, believe, someday 彼女はクイーン。ずっと夢を見て安心してた僕は。 They dream, believe, someday 彼女はクイーン。いい歌。歌っていいよな。あね、好きな映画『ショーシャンクの空に』のね、主人公が言うんだよね、歌は誰にも奪えないって。僕たちはこの街じゃ夜更かしの好きな袋を本当の気持ち隠している。そうカメレオン、朝寝坊の鶏、徹夜明けの赤目のウサギ、誰とでもうまくやる子守ばかりさ。見てごらん、よく似ているだろう、誰かさんとを、ほらごらん、吠えてばかりいる素直な君を。 Stop, stop, stop saying Stop, stop, stop saying Stop, stop, stop saying。白鳥になりたいペンギン、なりたくはない怠け者。失恋しても片足で踏ん張るフラミンゴ、遠慮しすぎのメガネザル、蛇に睨まれたアマガエル、ライオンやヒョウに頭下げてばかりいるハイエナ。見てごらん、よく似ているだろう、誰かさんと、ほらごらん、吠えてばかりいる素直な君を。ほらね、そっくりな猿が僕を指さしてる。きっとどこか隅の方で僕も生きてるんだ。愛をください、ウォウォウ、愛をください、ずう、愛をください、ウォウォウ、愛をください、ずう、ずう。大手配信者や。パコらせてください、
おう、パコらせてください、どれパコらせてください、おう、パコらせてください、どれどれ、怒られるわ。怒られる怒られる。腹痛いな。ブランカーの向こう側、かっこつけた自閉体が、ウンディアンをチタをした、ピカピカに光った銃で、できれば僕の憂鬱をチーターをして、出ればよかったのに、神様には色を送り、天国へのパスポートをなるなんて、って本気なのか、誠実さのかけらもなく、笑っているやつがいるよ、屈している、の手を見せてみろよ、生まれたところや皮膚や目の色で、一体この僕の何がわかるというのだろう、運転手さんそのバスに僕も乗っけてくれないか、妃なら五でもいい、麦さんさんおはよう、こんなはずじゃなかっただろう、歴史が僕を問い詰める、眩しいほど青い空の真下で、おはよう、おはよう、ブラウン管の向こう側、かっこつけた騎兵隊が、インディアンをチーターをした、いってら、風船ありがとう、旗中で、できれば僕の憂鬱を打ち倒してくれればよかったのに、神様には色を送り、天国へのパスポートをねだるなんて、本気なのか、誠実さのかけらもなく、笑っているやつがいるよ、隠している、その手を見せてみろよ、
生まれたところや皮膚や目の色で一体この僕の何がわかるというのだろう。運転手さんそのバスに僕も乗っけてくれないか。行き先ならどこでもいい。そんなはずじゃなかっただろう。血が僕を問い詰める。苦しいほど青い空の真下で。ラッソンだな、これラッソンだ。ある日パパと二人で語り合ったさ。ある日パパと二人で語り合ったさ。この世に生きる喜び、そして悲しみのこと。Green green 青空には小鳥が歌い。Green green 丘の上になら波の実が燃える。その時パパが言ったさ。僕を胸に抱き、辛く悲しい時にもラララ泣くんじゃないと。グリーングリーン青空 にはそよ風吹いて。グリーングリーン丘の上にララら緑が揺れる。ある日僕は目覚めて、そして知ったさ。この世に辛い悲しいことがあるってこと。グリーングリーン青空には雲が走り。Green green 丘の上にララら緑が騒ぐ。おい、まいちゃんありがとう。古いアルバムめくり、ありがとうってつぶやいた。いつもいつも胸の中励ましてくれる人よ。晴れ渡る日も、雨の日も、浮かぶあの笑顔、思い出と遠く焦っても、面影探して
よみがえる日はなだそうそう。満足じゃ、世は満足じゃ。ただいま、大満足しました。ただいみゃー。あ、チャンマン始まったんだ。チャンメーン始まってんじゃん。チャンメーン、あれ女の子が後ろに寝てる。チャンメーン、じゃあそろそろ寝ようかな私。うん、満足したので、じゃあ本当に最後にするわこれで。みんなありがとう、おやすみなさい。お前コメント欄荒らすなよ。ハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バットボタン押してんねん。もう